に続いて今度はこの場にですねお越しいただいているゲストがいらっしゃいますのでご紹介したいと思います。ファッションモデル女優の池田エライザさんです。こんばんは。いやお寒い中ありがとうございます。じゃあこっちにどうぞ真ん中に来てくださいよ。本当ね池田さん、今朝はですねちょっと雨が降ったりとしてたんですけれども今いい天気になりましたよね。はい、楽しみですね。いや池田さんの普段の行いですよこれは。いや本当にいい天気になった。さあということで改めて池田エライザさんということでまず、皆さんに、メッセージをもらいたいんですがその前にちょっと簡単にプロフィールだけ、池田さん今年雑誌のみならず CM ドラマなどで見る方も多かったと思います。そして、コカ・コーラの自動販売機が楽しくなるスマホアプリコーキューブのイメージキャラクターとしてます。年を迎えたいと思っています。そうですね、ぜひぜひということですよね、はい、さあそしてそういったご縁もあって今回この場にお越しいただいたわけですが、はい、もう間もなく年明けの瞬間を迎えます。ぜひ皆さんにメッセージをお願いします。皆さん、最高に幸せな年明けを迎えましょう。コーラを片手に持っている方は一緒にコーラを乾杯しましょう。そうですね、年明けからね、はいはい、持っていない方もね楽しみですね、はい、一緒に盛大にお祝いしましょう、はいはい、持ってらっしゃる方年明けたら乾杯ということで、はい、ぜひお願いしたいと思いますよ、はい、ということでね、エライザさんのメッセージもいただきましたありがとうございます。さあということでそんなことを話している間に残りがあと1分あと1分よろしいでしょうか。年明けの瞬間どんな光景が待ち受けているのか。コーラを持っている方はコカ・コーラを手にしてください。持っていない方もぜひ一緒になって新年を迎えましょう。乾杯のタイミングは私の方からお伝えしますのでねぜひよろしくお願いします。ハット持ってる方はぜひかぶってくださいね。ハットよろしくお願いします。そして記念に残したい方撮影の準備を余裕なく30秒切りました。じゃあ10秒前からカウントダウンしますんでね皆様ご賞味をよろしくお願いします。